1993年に進水されたヤマハ FR28V、 もうかれこれ30年近く経つのかな。キャビンが広くて居住性抜群のファミリークルーザーです。フィッシングもクルージングもマルチに楽しむことができますね。マリーナに陸上保管されていますから、特別な大きな損傷もなく、いい状態を保っていると思います。船底塗装は剥がれているだけです。事故歴もなく、大きな傷なんかもありません。陸上保管されていますから、電飾も少ないドライブですね。この辺にちょっとした傷はあるんですけど、まあ、このぐらいはしょうがないかな。ここは磨けば綺麗になります。ここはための傷があるんだな。あ、ここの部分が塗ってあるのかな。ツヤがなくなっていますから磨くといいでしょう。ちょっとこの辺がね、こんなになっちゃってるね。これはもうやり替えた方がいいですね。ここにシーアンカー、これもお付けされます。あれあれ動かないな。アンカーウインチがなぜか動きませんでした。スイッチなのかモーターなのか原因が分かりません。ぐらつきはちょっとはあるけど、このぐらいは許容範囲ですね。ワイパーのね、これこんななってる。交換した方がいいかな。サーチライトも点灯しますし、オンも鳴ります。アフトデッキはファミリーでのフィッシングはちょうどいいサイズですね。レールもしっかり取り付けられていますから、小さなお子様でも安全に魚釣りが楽しめます。清水シャワー、清水タンクは50リッターぐらい入るそうですよ。これは交換してありますね。ここがイケス。エンジンはボルボ AD41。 2020年7月にオイルやインペラ、フィルターなどの一通りの消耗品を交換されたそうですけど、それからは数回しか乗っていないそうです。まあ、数回しか乗ってないといえども2年前ですからね。乗り出し前にはオイル交換ぐらいはした方が安心かもですね。バッテリーは平成30年5月ですね。フィルターに2020年7月5日と記載されていました。ここのモールの部分錆びてましたよね。
これ交換しちゃえばいいんですよ。まあ部品代はそんなに高くないでしょうから手間はかかりますけどね。キャビン内は年式総合の使用感はあります。ですけど掃除すれば綺麗になりますよね。ゲストを呼んでパーティーをしたり、ご家族とゆっくりマリーナステイを楽しんだり、素敵な空間になりますね。ちょっとこれがね硬くなってる。無理して開けない方がいいですね。ポキッといっちゃうからメンテナンスしてから開けた方がいいかも。マリンレーダー動くんですけど液晶が日焼けして劣化していますね。ここの部分だけ交換できるって聞いたことがあるけど、光電に問い合わせてみたらいいよ。 GPS 魚探はバッチリ問題なしです。保温も鳴るし水も出るし、この辺は OK でした。ワイパーは動くんですけど、ブレードは交換してくださいね。アワーメーターの液晶が見づらくて今何時間経ってるか分かんないんですけどね。その他はピシャッと動きますから、操船するにあたっての支障はありませんね。ドライバーシートは型崩れしていますけど、まあこのぐらいはしょうがないかな。これは貼り付けてるだけ、特にね何も使うことはないんですよ。ここはポケット、ここにシューズ入れたりするといいですよね。やばい、糊の跡があるね。これなんかね、これ接着剤のようなものがついてね、部分的に固まっていて取れないんですよ。ここにはカーペットを敷いてカモフラージュした方がいいかもですね。まあこういうねシミ汚れはありますけどね。ここがね張り替えられてるんですね。テーブルはこんな感じです。まあいろいろ手を入れなくちゃいけないところも結構ありますけど、これも楽しみの一つですね。こんなにちょっとテープで貼ってあったりしてますけどね。やるだけですね。もう取っちゃおう。ピッと。ああ、ここがカタカタしないように貼ってやったんですね。立て付けを調整してあげるといいですね。ああ、ここも貼り替えられてますね。この下はこんな感じ。ああ、こんな感じですね。まあそんなに上手には貼り替えられてないけど。この下は物入れ、ここにジャケット類が入ってます。店員は12名で登録されています。法定備品もバッチリ揃っています。中間検査を受けたばっかりですから、2025年4月まで検査はたっぷりあります。まあ、こんな感じですね。綺麗。じゃあ今